はい、こんにちは、しま TV へようこそ。本日は10月5日。やっと秋らしい一日です。しかしね、まだ半袖で十分なんで、まあ今年は暑いですね。まあ、でも爽やかでいい感じです。まあタオルいらないですもんね。さて、本日は10月5日ということで、なんとですね、1929年、吹雪型駆逐艦、綾波の進水の日です。まあ、綾波といえばね、まあ、綾波レイちゃんです。まあ、来年はやっとエヴァンゲリオンの新作も出てくるみたいで、ここで綾波レイちゃんの、まあ、豆知識ですね。名字の方はもちろんこの駆逐艦の綾波から取られてます。で、下のレイっていうのは庵野監督ね、すごいね、セーラームーンも大好きなんで、日野レイちゃんからの引用らしいですね。で、このフィギュア可愛いでしょ。これね、今送料込み1300円で購入できますんで、ぜひとも検討されてもいかがですかね。アスカもあるかな。アスカ、シンジ、カオル、4種類揃ってますんで、まあ、でもこのレイちゃん本当に可愛いと思います。ワンプレッソなんでね、非常に出来いいです。まあ、うちも出してますけど、送料込み1300円はちょっとうちでは出せないんで、はい。まあ他のところで検討してみていただければと思います。購入先リンクは下の方に貼っておきますんで、一応アフリエイトついておりますが、その辺はご了承ください。ここ置いとくかな。さて、本日は前々から言ってました新しい登場人物の予想です。まあ妄想ですよね。で、まあ、いつもお世話になっております山城2199さんがツイートを見つけてアップされてました。武蔵、まあ2番艦武蔵は銀河中心方面に、天の川銀河中心方面に調査に行ってるという設定になってるという、まあ某副監督がツイートされてたっていうことなんで、まあおそらくバンダイの意向もありますから、新しい艦として若干銀河でもないヤマトでもないヤマト型の戦艦が出てくると思います。で、そこで、まあ、一応武蔵なんでね、で、まあいろいろ考えてみました。まあ、で、あと宇宙戦艦ヤマトというのは、まあ沖田艦長初代ですね、2代目艦長土方さんで、空間騎兵隊の斎藤長倉で、まあ地球防衛本部の東堂芹沢、まあ、非常に新選組の名前が多いんですよね。まあ、皆さんその辺は十分ご存知だと思うんですけど、で、そこの中で一つだけ出てないビッグネームがあるんです。局長近藤ですよね。ここはまあ次は出てくるんじゃないかなと本当に思います。で、武蔵でしょう。ですから武蔵の艦長として出られるんじゃないかなとかと思います。これは結構当たるんじゃないかなと。まあ、さっきに上げた動画でも同じようなこと言いましたけど、で、まあ、福井さんの設定的にはアンドロメダ艦長を近藤にしようという話があったみたいです。ただ次回作以降考えた時に山並さんを出しておく方がいいなっていう話になって山並さんになったっていう、そういう裏話もあるみたいなんで、まあ武蔵、おそらく絶対出てくるであろう武蔵の艦長は、まあ、近藤さんで決まりかなという感じがします。まあ、設定としましては、山並さんの同期で安田さんという方がいらっしゃいましたんで、これ2人でしょう。地球防衛大学校、宇宙防衛大学の同期ぐらいで、で、サンバガラスでちょうどいい感じになるのかなと。で、名前につきましてはね、おそらく一字なだと思うんですね。近藤、まあ、サトルとか、まあ、被らない感じの名前になるのかなという感じがしますね。で、2205、新たなる旅立ちのオープニングは、武蔵帰還のシーンから始まって、大変なことになったな、みたいな話で、山並との話をして、今後どうするんだっていう話をして、話が始まれば
面白いのかなという感じがします。まあそのシーンはおそらく絶対あるでしょうけどね、まあ、同期という設定であればですけど、まあ、本当に武蔵の国出身で近藤であればまあ文句もないし、まあ、ファンもねやっぱ大和級2番館わざと BBY03 が銀河になってるわけですから、まあ、その辺は絶対にあるんじゃないかなと思います。まあ、近藤というキャラクターもし他の場面で出すんであれば山城21993のあのブログに触発されたとこなんですけど、まあ、古代のライバルがいないじゃないかということで、まあ、古代のライバルとして武蔵の戦術長としての近藤っていうのももしかしたらありなのかなっていう。まあ、2199では加藤とかが結構ライバル的な発言もしてましたし、けどもう結局まあみんないい人になってしまっちゃうっていう、まあ昨今の流れですよね。まあコンドルの城とかそういうのがいないっていうのがね、まあ、だからなかなかヤマトでまあライバル感として出るのであれば、まあ波動砲搭載でないといけないと思うんで、まあ、武蔵はおそらく波動砲は積んでるんじゃないかなと思います。おそらく単管でもないでしょうしね、天の川銀河系に何らかの異変があるということは、まあ、単管無防備ではいかないと思いますし、まあ、銀河のように武装が使えないっていうことはおそらくないと思うし、まあ、その辺の設定はね大人の事情でいくらでも変えることができますんで、おそらくヤマトと同型艦、まあ、当時建設された状況とは違いますんで、ヤマト回収型ですから小1号作戦とかあの辺の武装、まあ、太平洋戦争で言いますとだからほぼ同一、若干武蔵の方が上位になるっていう関係で絡んでくれば、でまあ五代君はおそらくアトランティス戦役のあと軍縮だみたいなことを言って、なんだよ古代とかっていうに対して、まあそうですね、まあバンババンとか明日の譲渡的なちょっと破天荒な戦術長だから、まあ昔の古代君ですよね、そういうキャラクターになっていただいてもありがたいかなと思いますね、新しいキャラクターとして。ですから、まあ、もしあるとすれば武蔵の艦長か武蔵の戦術長として近藤君っていうキャラクターで、希望としては本当にもう発展校そんなもん撃ったらええんじゃみたいな、そういうキャラクターで古代と激突する、そんな展開を見てみたいですね。でまあ当然イスカンダルに訓練艦として一緒に参加していくっていう流れで、そこでまあいちいち喧嘩するみたいな形で言っていただければ、あとユキに惚れてもいいですよね。あと設定で実はユキと同い年、まあ幼馴染ですか、まあその辺言っちゃうとね本当に今足立先生のあのタッチとかあの辺の形になって変なラブコメするなよとかという話にもなるかと思うんですけど、そういうところで取り合いとかっていうのは地球の中でも面白いんじゃないかな。なところです。ですからね、今度必ず出てくるであろうキャラクター、近藤さんどんなキャラクターになって出てくるかっていうのは非常に楽しみではあります。最近ね2日ほど涼しいんで非常に眠いっちゃ眠いんですけど、今日も週末土曜日なんでなんとかライブ配信をしようと思ってますんで、もしライブ配信やっておりましたらぜひとも遊びに来てやってください。まあ、今日もいつものように、あそうですね、明日からファミリー劇場でヤマトやりますんで、まあ、その前夜祭ということで、まあ、一緒に盛り上がりましょう。もしチャンネル登録まだの方はぜひともチャンネル登録をよろしくお願いします。そして、まあ、拡散もしていただければ本当幸いです。 Twitter、Facebook、ブログ等、あと
こちらの方に行っていただければ、あのブログや動画の紹介はさせていただきますので、ぜひともご検討ください。みんなでヤマトワールドを盛り上げましょう。以上、新町 TV の動画をお送りしました。また次の動画でお会いできれば幸いです。それでは失礼します。